ネタ持って行ってるやん。届きました。ヨドバシで今から初設営です。色はこの系統で。ちょっと待ってな。先にポール伸ばしとく。はい、こんな感じで映ってるから、ポールが入ってます。おい、手伝い。いっぱいあるやん。いっぱい入ってるやん。そうそう、これね、これでも伸ばすだけで。くっついてる。中に入れる。これでついてくる。でも一本どっか。あ、そこ。
自動にしてるから。この間ねちょっと暗かったからね。なんかピザのすごいいい匂いすんねんけど。ピザの匂いする。ピザの匂いめっちゃする。チーズの。うん、ほんとせえへん。なんかもう炭。